自然と生物同化してる、試練を迎えて今日が来てる、不安で気分が降下してる、こんな日なのにどうかしてる、エンタテイメント度を越してる、大磯 M.W.放送してた、研究もするアンストッパブル、早く過ぎろそして晴れろ。ピッチピッチチャプチャプじゃない、蛇の目持ったって動けやしない、巻きで終わるセミlife X デイ、電柱折れりゃまぁ絶句するぜ、勢力は増加し北上南下、ビニール傘の味は極上なんか、Not lose 人間の皆様、知恵とマナー守り家の中。止まりたくないし止まりたくない、止めどない雨に捕らえられた、止まるトレイン、溶ける時計、取り留めもないトークとりあえず、備えよう、憂いなしで安全を築こう、ディスイズミッション、危ないところからは逃げよう。ここでアメダスからのお知らせ、観測史上最大の風、トリプル警報が発令中、雲に紛れて侵入する革命がエマージェンシー、エマージェンシー、マラカス名義茶場にアイレンソングだ挑戦スムーラーメリー、ワオお知らせでした。ぐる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 回る差し伸べる手が強風をしのぐ、枝が折れたら心は丸く、むしろスキップ足取り軽く、一匹の狼の吐息なんて列島団結あしらうはず、まるで三匹の小舞台フレンが台風えいよ。ちょっと待てその賭け、一か八か八か一かはわからんが、命より大事な野菜はないが、野菜より大事な笑いがあるさ、中継リポーターも命がけ皆のためにトレイン運転見合わせ、受け継がれてる懐中時計メンチ切ってなっちゃい台風の目。